はい、皆さんこんにちは。ラクタップエンタメのノブです。本日もよろしくお願いいたします。このチャンネルはですね、エンターテインメントに関すること、毎回一つテーマを決めて配信しております。私が映画好きのタップダンサーということで、映画やタップのことを中心に配信しておりましたが、今はタップのことを中心に配信しておりますということで、もうお分かりですね。いきましょう。本日のテーマはこちら。はい、皆さん元気にタップダンス楽しんでますでしょうか。本日も皆さん方にお会いできたこと感謝して、全力で配信していきたいと思います。皆さん方の貴重な10分ちょっといただきますけども、どうかそのお時間、少しでも皆さん方のお役に立てて、タップの楽しさ共有できたら嬉しいかなと思いますので、どうぞ最後までよろしくお願いいたします。それでは本日の動画の流れを説明させていただきます。まず最初に今日やるステップ、その次にそのステップの解説、こういうステップ使ってますよっていうところを解説させていただいて、それからコツをお伝えしながら一緒に練習して、最後に曲に合わせて踊っていきたいと思います。ということで早速今日のステップ行ってみましょう。どうぞ。それでは今日のステップ行ってみたいと思います。はい、6せーの、というステップになります。今日のテーマは4連のリズムからの6連のリズムを楽しもうです。はい、ちょっとなんかテーマ長いですけども、今まではどっちかっていうと4連なら4連だけ、6連なら6連だけっていう構成でコンビネーションを組み立ててきたんですけども、今回はちょっと4連と6連のリズムを合わせて、タタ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 タと同じリズムコンビネーションの中に2パターンのリズムが出てきますので、そこの切り返しをね、体験していただけたら嬉しいかなと思います。そしてね、またあえてなんですけども、4連のステップも6連のステップもなんとなく似せて作ってますので、そこでですね、自分の体に感じる微妙な違いを体験してもらえたら嬉しいかなと思います。ということでステップの解説いってみましょう。どうぞ。それではステップの解説いきたいと思います。今日も外から元気よくお届けしたいと思います。今日はですね、すごくコンビネーション的にはいつもよりも短いんですけども、いろいろね、大変な要素がいっぱい入ってますので、いろいろなことを注意しながら頑張ってもらえればと思います。それでは私、今日左のヒールから始めさせてもらいます。やることだけ先にいきましょうね。最初ヒールシャッフル、ヒールリーフ、ヒールバックブラッシュ、タラララララララです。いました。ずっとイーブンですね。タタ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 。これがね、2回繰り返すことになります。よいしょか。タラララララララ、タラララララララ。となります。はい。6、せーの。タラララララララ、タラララララララ。はい、ゆっくりやればね、大丈夫なんじゃないかなと思います。ここね、いつもリーフルなんですけど、リーフルのステップですけど、かかとを一回しっかりですね。しっかりリーフの後にかかとを入れて弾くっていうところを気をつけてみてください。そしたら続きいきますね。同じステップ2回繰り返したら、今日ここテーマでもありますね。4連から6連のリズムです。今まではタカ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 だったんですけど、次はタカタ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 というリズムに変わりますので、そこね、まずリズムをしっかりして意識してください。それと、あともう一つは、ダブルシャッフル入れてリーフに入ります。なので、これずっと続きます。軸足1個も入りませんので、全部右足がずっと続きますのでね、そこもしっかりね、自分でコントロールできるように頑張ってもらえたら嬉しいかなと思います。じゃあやることいきますね。今一応、バックブラッシュで割ってるので、頭はやっぱりヒール入れます。軸足のヒール入れたら、ダブルシャッフルのリーフ、ヒールからバックブラッシュ、この後に、プルバックとヒール、スタンプになります。リズムは先ほど言ったように、タララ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 ラです。じゃあね、一回ちょっとやってみましょうか。ね。タララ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 ラ。ドン。というリズムになります。タタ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 タ。ドン。っていうこういうリズムです。頭の入りはね、やっぱりワンはヒールになりますね。ヒール、ダブルシャッフル、リーフ、バックラッ。ここまで一気に続きますのでね、そこをしっかり注意してみてください。で、リズムは、タタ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 タ、ドン。先ほどまではタタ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 
ドンという風になります。後半の6連のとこ行きましょうね。という風になります。まあといってもね、覚えることはこれだけしかありませんので、頭からゆっくり続けるとどうなるかやってみます。はい、6せーの、タタタタピピタタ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 タドンとなります。4連から6連のリズムしっかりね、自分で切り替えてくださいね。タタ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 タカタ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 、ここがね今日のテーマはそこですので、しっかり4連から6連に切り替える、そこをねしっかり意識してもらえばと思います。それではゆっくり足だらしでいってみましょう。はい、6せーの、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 となります。ちょっとねプルバックも入って大変ですけども、そこもねチャレンジしてもらえればいいんじゃないかなと思います。で、もう本当に気をつけるところは、先ほど言った今日のテーマでもある4連から6連のリズムの切り替え、タタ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 タカタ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 、ずっとねタタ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 タだったらいいんですけども、そうではなくてタタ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 タカタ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 タとリズムが切り替わるので、そこをしっかり意識してください。それとこのねダブルシャッフルからのずっと右足ばっかり使いますので、そこしっかり意識してチャレンジしてもらえたら大丈夫かなと思います。では早く練習してみましょう。5、6、せーの、はい、6、せーの、はい、6、せーの、はい、6、せーの、となります。今日はですね、コンビネーションとしてはすごく短いので、覚えるのは大丈夫なんじゃないかなと思います。あとはね、やってることが結構いろいろ複雑で大変なところがいっぱいありますので、そこしっかりチャレンジしてもらえれば大丈夫かなと思います。それでは曲でいってみましょう。はい、それでは曲でいってみたいと思います。はい、6せーの、はい、皆さんいかがだったでしょうか。4連からの6連、ステップを微妙に似せてますので、ちょっと戸惑うところあったかもしれませんけども、その中でね、4連と6連のリズムの違い、ステップの使い方の微妙な違い、そういうところを少しでも分かっていただけたら嬉しいかなと思います。まあ、コンビネーション的にはね、すごくもう短かったので覚えることは大丈夫だったと思うんですけども、そういったね細かいところを感じてもらえれば嬉しいかなと思います。ということで、本日も長い間ご視聴ありがとうございました。もしよければ楽タップエンタメに参加ということで、チャンネル登録評価ボタンの方よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。 Let's meet next movie. バイバーイ。